おじい様のご様子はどうだ。一心様は命を保っておられるのが不思議なほどです。そうか。巫女よ、もう一度言う。不死のちぎりを俺と結べ。できませぬ、源一郎殿。たとえひとたび敗れるとも、命を落とし主を必ず取り戻す。それが我が忍びなれば。お迎えに参上いたしました。今しばらくお待ちくだされ。なるほどな。貴様を殺しきらぬ限り流印を我が手にはできぬようだ。参る。再び万人を見事だ、巫女の忍びよ。惜しいな。主を変えるつもりはないか。ざれ言。ざれ言だと。このアシナを守るためならば、どのような異端の力であれ、従えてみせる。巴の雷、見せてやろう。
足な。あなたが勝ったのですね。お主。争うつもりはありません、巫女の忍びよ。源一郎殿、もしや落ち水を。アシナはこの国は俺の全てだ。そのためなら俺は人間をやめよう。死人帰りか。さ父上、母上、少女よ、皆どこへ行ったのだ。巫女様。現実か。久しいな、フクロウのせがれよ。お嬢殿、言ってください。そなたは。なすべきことをなすのです。わかりました。さて、やろうか、せがれ殿。お嬢殿、何故。さて、窓は死ぬるぞ、せがれ殿。やるじゃないか、せがれ殿。ならば我が幻に惑
猿が3匹。一つは空か。
どうかお許しください。あの子たちはただ私を守ろうとしてくれただけ。なれどそれはかなわぬようです。目を閉じてください。奥の院にてお会いいたしましょう。何故参られたのですか。不思議りを求めに。抜けぬ刀とご存知か。ああ、抜けぬとは抜いて帰った者がおらぬということ。それでも試されるのですか。抜こそうですか。わかりました。覚悟が終わりならば改められよ。なぜ皆死を厭わぬのですか。あなたは一体。その右目、流因の呪いを受けているのですね。不思議り。確かにもらい受けた。